いや新年ね最初の放送ですけど、うん、ですね。いやいやいや初夢見た。初夢か、うんうん、初夢見たか。溺れた夢見たかもしれない。溺れた夢見た、うん、苦しかったね。苦しかったですか、うん、いやあのね僕ちょっと思ったんですけどめっちゃ夢見たんですよこの収録来る前にね。あらまどんな夢かって言ったらなんか飛行機乗り遅れたりとか、あらなんか知り合いから理解されないとか、あらなんかそんな夢だったんですよ。知り合いから理解されない。でもちょっとよくよく考えたらだいぶ筋トレめっちゃして体パンパンで、うん、ちょっとしんどかったから眠りが浅かったんですよね。あ、疲労夢を覚えてオーバーワークだったんだね。そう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 だったんだ。で夢ってネガティブですよね。ネガティブだね。そう本当そう思う。そう心配していることがそう、うん、でも夢はネガティブなものでそこでいろんなものを消化して現実になっていくって言うんですよ。そうなんだ。そうだから夢はネガティブなものなんです。でいいこと聞いたわ。 そこでなんか自分の悪いものを全部出していくらしい。そっか。で現実に対応していくね。まあなんかある専門家いやいや言われた言われたそういうこと、うん、ヘリアがバックレる夢見たとかいろいろ言われたもんね、うん、それはほんまちゃう。現実でもそうなんちゃうか。ヘリアさんだから夢でポジティブやから、うん、なんか現実がネガティブ。そうか夢でね。そう確かに。ヘリア君素敵金髪のお姉さんよとかそういうのばっかりね。あそれは実際に会うとしないとか言うの。そうですね。それは分かる気がする、うん、だからなんか夢をネガティブやなってちょっと思いました、ね、なるほどね、はい、なんか最近いや分かるわ分かるわ、うん、確かに、うん、失敗してるのが多いね。うん。デリちゃんのショーが前言ってたことはね、うん、心配していることが夢になるって話をしたことがあるでもそこでだからある意味発散してるんじゃないですか。そうなのかな。で現実でちゃんと感情コントロールできるようにしてるっていうね。なるほどね、うん俺が溺れた夢もなんか意味があったかもしれないね。そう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 いうことだと思うで。そうか、うん、スマホ中毒とか、うん、まあということでね。なるほどね。ラジオの前の面白いあなたも、うん、なんか初夢でねうわネガティブやなと思ってもそれね、うん、実は現実ではポジティブになっていくいいねきっかけなんですよね。そうそうなるほどね。あのくよくよせずくよくよ、ね、悪い夢ぜひ見てください。逆にいい夢見てる人はこれからネガティブが起こりますよ。気をつけてね。新旧を問わずバラエティ豊かなゴスペルミュージックを紹介する番組ゴスペルラディオステーション。番組ホームページはゴスペルラディオステーション .net 検索サイトに2つのキーワードゴスペルとラジオを入力するとトップで出てきます。番組のメッセージはファックスと CWEBFM いわきのホームページ専用メッセージフォームで受け付けてます。ファックス番号は 0246-25-0761 メッセージどしどしお寄せください。この番組は福島県いわき市 CWEBFM いわきから全国のラジオ局へお送りいたしました。 DJ ピーチと大内エリアでした。では次週も同じ時間にお会いしましょう。リスナーの皆さんへ God bless you!